太陽も傾いちゃうしね。おい、ちょうど1時だな。見えねえ、こっから。おお、あそこがいいんだ。ウフー。おー、見えた見えた。来たー来たー。おおイエーイ。ウフー。イエーイ。うわあ、こっからめっちゃ見えるっすね。いや、あの晴れいつまで続くかわかんねえと思って。確かにね。めっちゃいいやつ。左行ったか、あいつ真ん中行ったか。行きますか。うん、いいよ。途中で喉があるんで、多分その手前で待ってると思うんですけど、ケンジが。行きます。おお、イエ最高。ーイ。やば。最高ですね。いいね。よかった。いや、いいね、今の。ごめん、ケンジ、電池なくなった。お、ああそこ勝てるのかな。映んねえだろうな、これ。映ってるかな。おー、そこまで引っ張る。
うわ、フラットアウトライトか。うわ、もうちょい上から来たかったなこれ。すげえちっちゃい。でけえ。すげえ。いいとこ。はい。早くない？巻いた方がいいんちゃうか。いや、真ん中から行けるはずっすけど、ほんま。俺前真ん中から行ったっすね。そんな感じで、えいやって。ストンと消えた。このラインがいいっすね。こっから見上げたラインが黒さん。ね。このラインがいいっすすごいよね。いいっすね。めっちゃいい。どれだ。ああ、その岩ね。道だな。あんななってんだね。じゃあ、あとは林道まで。へい。やっか。もう開けなくていいっしょ。追い越せるか。
番手行って3番手、あ、どこ行く？左の方ずっとっすね。それ左っすね。でも多分途中で脱がなあかんとは思うんですけど、いけるかな俺。あポールがあればポールがあればいいけど、ポールがあれば。いいウッドレールありましたね。ね。お、カボだ。ボトムでボール？これ入る？尾根から行く？いや、これ尾根から行ったら遠いんじゃない？これ入っていけるかな。上がれるとこ結構下かもね。やっぱ日陰は雪がいいな。おお、行ってるねこの人。ね、いけるね。そうですね。もうこの辺から落としても歩けるんじゃないかなって思ったり。最後山々。あ、でもこれ楽だわ。これも夏道か。これ乗る必要ないと思うんだよ。落としていいってこと？うん。もうちょい落としてから左入れば。ここ歩いて